皆さんこんにちは。非常識な教室集客コンサルタント高橋貴子です。本日は共感で購買する女性を味方につける集客の基本ツール、企業女性が必ずやった方がいいメルマガ集客術ということについてお話ししたいと思います。ちょっと長いタイトルですいません。はい、こちらの方のブログではですね、いろいろマーケティングと呼ばれる、仕組みですね、集客する仕組みとか、そういうことをお話をしていってるわけなんですけれども、SNS ツールっていうのは、ツールとしていろいろなものがあるんですけれども、例えば、ブログとか、あとは YouTube、Facebook、Twitter、Instagram などなどですね、無料で使えて、作っていくことができるっていう、そういった媒体があります。そこと比べて、メルマガですね、あと LINE アットも後から出てきている部分になるんですけれども、こちらから、発信して見ていただくように仕掛けることができるっていう媒体ですね。この媒体とはこの2つはですね、性質が違って、その中でもう王道中の王道っていうのがやはりメルマガですね。そのメールマガジンなんぞやっていう方もいらっしゃいますし、どういうふうに使っていったらメリットがあるのか、どういう使い方がいいのかっていうことについて、こちらで今日はお話をしていきたいと思います。というのもですね、私自身がですね、メルマガを発行し始めたのが結構遅かったんですよ。ホームページとブログからでまず集客をスタートしていて、それである程度できちゃってたんですね。当時はそんなにしっかりホームページを作るような教室の先生とかも少なかったですし、かなりしっかり作ってありますホームページは。私は今教室の方は、閉鎖というか、今動かさない状態にして、ホームページ更新3年4年近くしてませんけれども、いまだに予約が入ってきたりとか、入ってきちゃうのはこういうふうにサイトを作るんだよって見せるために閉じないようにしてやってあるんですけれども、問い合わせがあったりとか、表示も上位の方にいたりとかっていうことでですね、しっかり作り込んで動線設計をしておくと、全くほったらかしでいいとは言いません。ただたまたま今回はケースとしてそれが言えるような状態なんですけど、自然と見てもらえるように作ってあるホームページっていうのは、長年そんなに激しく手を入れなくても上位表示をされているっていうケースが多かったりします。なのでそのホームページと、あと当時はそんなに皆さんしっかり書いていなかったブログ、大体この2つでほとんど集客ができちゃっていたっていうのが私がやっていた時代です。時代は移り変わり、その後、YouTube、Facebook、Instagram と次々にいろいろなツールが出てきて、それをこう駆使しながら皆さんやっているようなケースが多いんですけども、その中でですね、メールマガジンっていうのは、それらと何が位置づけが違うのかっていう、一番の大きな位置づけの違いは、プル型とプッシュ型っていう違いで言うとですね、メールマガ、LINE アットもそうなんですけど、プッシュ型という、媒体になります。先ほど言った YouTube であったりブログっていうのは待ちの姿勢になるので、プル型引くですね。だから自分が更新しても見に来てくれる人が見に来てくれない限りは見てもらえないっていうものがプル型です。プッシュ型っていうのは自分がタイミングで、自分のタイミングで発信することができるので、相手が嫌がって、要は開封をしないっていう選択肢も当然あるわけなんですけど、一応そのメールアドレス上でその人のメールボックスまでは一応到達するっていう、そういうものなので、プッシュ型っていう種類のものはやはり強力なんですね。集客っていうこととか、いろいろ認知、信頼関係構築とかっていう部分では非常にメルマガは有効なんです。ただ私自身も先ほど言ったように、普通のそっちでできちゃってたりするとメルマガの重要性ってそんなに感じてなくて、どっかでやんなきゃいけないからやった方がいいかなぐらいからスタートしたメルマガの人なんですよ。今ではものすごくきちんと運営してます。だけれども当時は、ブログに毛が生えたぐらいっていう程度の位置づけにしちゃってたので、それがなぜもったいないのか、どういうふうにメルマガっていうのはやるべきなのか、究極のおそらく自動集客ができるツールっていうのは、私最強がやっぱメルマガだと思ってるんですよ。どんなに開封率が今のところ低くなってもです。
なので併用したら LINE とか LINE アットかなっていうところはあるんですけど、まあ LINE アットとメルマガのその違いっていうのも後でお話はするんですけれども、もうオーソドックス王道だなといういい集客方法というか自動集客の方法はメルマガかなというふうに思ってます。そしたらですね、まず最初にメールマガジンというものについてお話をしたいと思います。メールマガジンを書くっていう時に私が自分の、教室リブラ通信アトリエリブラっていうパン教室だったのでリブラ通信っていうのは出してたんですけども、まあ、何を書いてたかっていうと今月の自分の動きと、次に募集するレッスンみたいな、まあ、今考えるとつまんないメールマガ、まあ受け取るのは生徒さんだからまあまだいいんでしょうけど、初めて外の人とかもしも登録してたらわけわからんっていう、まあ新しい情報を人より早く手に入るっていうのがいいぐらいな感じで、そんなに有益なメルマガじゃなかったのが私の駆け出しの頃のメルマガのスタイルですね。しかも頻度も低くてですね、月に1回ぐらいです。要は月末に書く、月末に書く、次の募集はこんな感じですとか予告編とかですね、そういう感じで書いてました。で一般的な、まあ、目的配信目的っていうのがあって何のためにメルマガを書くのかっていう話なんですけど、まず一つ目は販売促進です。今私が言ったようなイベントとかキャンペーンとか、まあ、レッスンとかそういうのの告知のために使うっていうのがまず一つ目ですね。で二つ目です。二つ目は、教育とか、啓蒙活動のために使う、教育っていうのは例えばそれを読むことによって、まあ、知識であったりとかノウハウが蓄積されていくように作っていくっていう構成を考えて作るメールマガジンですね。これが教育啓蒙型です。で3つ目は、継続的にリピーターになってもらうためのファン育成のために使うということですね。発信し続けてそれをファンである限りは読み続けてくれるはずなので、その中でさらに深い信頼関係が構築されていくっていうことで、まあ、使っていくのがメルマガが多いんですよね。なのでこの3つが主な目的になるんですけれども、特に私が一番これやっぱりいいなと思うのがイベント告知とかっていうのは読んでてつまんないんですよまあ知識共有のもまあまあそれもいいと思うんですけど、一番いいのがやっぱ信頼構築をきちんとしていくことができるゆっくり時間をかけてっていう感じなんですね。 SNS のは発信すごいいっぱいしてもその人がいいタイミングで見に来てくれないと見てもらえないんですよ、そもそも。なので、メールマガジンはちゃんと一応ボックスに届くから興味があればずっとちゃんと毎日というか、まあ、どれぐらいの頻度で出すかっていうのはあるんですけど開封してもらうことができます。で、メールマガジンは、ウェブの方の戦略になるのでウェブ戦略です。で、はがきとかですね、まあ、ダイレクトメール、ファックス、DM とかダイレクトメールって言われるもの、これも今の世の中では見直されています。手はがきで書くとかですね、そういったこう今までネット編集になってきたのが少しそういったアナログも見直されてるんですけれども、そういったものやはり切手代とか紙代とか、まあ、そういうものがかかりますよね。基本、ダイレクトメールじゃない、いやごめんなさい、メールマガジンっていうのは無料のもあります。無料のもあるんだけど私は有料の方でやるのがおすすめです。きちんと登録してくれた人のアドレスを理解して、でその人に対して発信するっていう形ができた方がいいので、無料のはねアドレスが分からなくて配信しちゃうみたいな形のものとかもあるんですね。ですから配信スタンドと呼ばれるところと契約をして、まあ、値段もすごい様々です。3000円ぐらいから2万円とか3万円とか5万円とか規模によって違うんですけど、でそれで毎月こう配信するっていう、そういう形でやっていくのがいいかなっていうふうに思います。ですので基本的にはコストが、ね、抑えられるっていうのが、何万通とか出すとすごく上がっちゃう場合とかありますけど、通常はそんなに高くないです。私が利用しているメルマガ配信スタンドはリザーブストックっていう仕組みを使ってやっているんですけれども、大体月々5000円ぐらいでやってますので、そういう意味ではそんなにびっくりするほど高くはないですね。で、プッシュ型っていうことを先ほど言いました、こっちから押すっていうことですね。ということはこちらが伝えたいタイミングで反則キャンペーンとかを伝えることができる、そこにファンがいることによってそれを伝えることができるっていうことは非常にこう
計画的にですね、ここで人来てほしいなという時にメルマガを書くっていう、それができるというのは非常にいいことだと思うんですね。ただこれ信頼構築ができてないと売り込みばっかりだよねっていうことでやはり解除されてしまいますので、それを支えるための、知識、情報提供、楽しい話題とかですね、そういうものをやっていく方がいいと思います。で、メルマガもですね、皆さんももうたくさん受け取ったりとかしてると思うので、あれなんですけれども、HTML タイプっていうものとテキストタイプっていうものが、どちらも配信できるような状態になってるんですけど、今女性に配信するんだったら、やはり HTML タイプと言われる画像がくっつけられたりとかするようなタイプの色装飾ができたりとかですね、いわゆるウェブサイトと同じような感じで見せることができるメールマガジンの方が主流になりつつあります。昔はテキストタイプって言って文字だけのものだったんですけど、やはり読んでて面白くないんですよね。せめて画像、あとは強調ポイント赤文字とか青文字とかでちょっとこうなってると読みやすかったりしますので、そういう装飾ができるのが HTML タイプっていうものになって、テキストタイプだと白黒なだけなので、文章がうまければ読んでもらえるかもしれないんですけど、女性はそもそも文章を読まない方が多いのでですね、そういう意味では HTML タイプのメールマガジンっていうのがいいかなというふうに思ってはいます。で、それが、ちょっと配信の部分でのメールマガジンの基本の仕組みなんですけど、そもそも論をお話ししますと、これ私の、本の、中に書いてある、制約とか集客のことを私本を書いているんですけど、もっと稼げる自宅教室の、集客制約バイブっていうのがありまして、そちらの中に、こういう図版がですねあったりしています。で、これの図の意味を、説明していくとざっくりなんですけど、まず入り口があります。入り口、ここ字読めなくてもいいです、説明するんで。入り口の部分っていうのが、Facebook とかブログとか Instagram とか動画とかっていうことで、その SNS ツールっていうのが接触するための入り口として使うケースが非常に多いんですね。で、その結果このツールたちを使って継続接触ということで、メールマガジンとか LINE アット、ここに入ってもらうっていうのために、 Facebook とかブログとか Instagram を使っていくっていうのがおすすめですね。で、このメールマガジンとか LINE アットっていうのは、さっき言ったようにプル型とプッシュ型っていうことで、プルのこう多く広くいろんな人を集めるのが、もうちょっと狭まってくる、プル型からプッシュ型の人たちに変わることによって、こちらから接触ができるようになるんで、関係性がもうちょっと深くなるんですよね。で、それがメールマガジン、LINE アット。で、メールマガジンと LINE アットどう違うかっていうと、メールマガジンの方は、メールアドレス、 LINE アットは単なる登録でポッと手軽にできるんですけれども、 LINE アットは手軽にできる分ですね、あまり長文とかで配信、メッセージ配信500文字まではできないので、ホーム投稿っていうとこを見てもらうしか、ホーム投稿1万文字までだったかな。LINE アットもまた料金体系がいろいろ変わったりとかしてるんですけど、今はなんか私5000円ぐらいのプランでやってますけど、また時代が変わればルールが変わってる可能性がありますが、それで配信をしていくんですけど、文字数が少ないっていうのと、メールマガジンの中で私一番いいなと思ってるのが、ステップメールっていうメールの組み方が一番いいなと思ってるんですね。単なるメールマガジン、単発のスポットタイプっていうのと、ステップメールっていうのは、いかにも言葉が違いそうなんですけど、教育型と言われるものはほとんどステップメールっていうメールで組まれています。ステップメールはじゃあどういうメールなのかっていうと、登録しました、この人の話興味があるよ、聞きたいよと思って登録をしたら、順番に分かりやすく1通目、2通目、3通目っていうことで、学習していけるっていうか、知識を得ていくことができるような、そういう作りになっているのがステップメールになります。ですので、そのステップメールをこう何通も何通も開封しながら読んでいくことによって、知識もお客様身につけてもらうし、私への、先生への信頼関係がどんどん深まっていくっていう、それが一番醍醐味かなと思ってて、これが一番自動集客に結びつくものだと思っているんですね。単発はもちろん単発でいいです。たまにキャンペーン今やるよっていうのをこうパッと流すっていうのはいいんですけど、毎回書かないといけないですね。ステップメールっていうのはステップを組んでおけば、
例えばそれが30通なのか100通なのか300通なのかは別としてですけどね、その人が学んだらきっといいよねっていうものを組んでおくと、その人が嫌にならない限りはずっと学び続けることができるんですね。そうすると例えば単発でポッとイベントレッスンの案内をしたりとかしてもですね、普段からの人間関係構築ができているので申し込みされやすくなります。LINE アットの場合にはLINE ステップっていうのが一般の業者さんでちょっと高額なとこ使わないと今のところまだできなくてですね、 LINE の方の公式的に、提供している機能にはステップメールっていうのがないんですね。だからもう発信した時旬なものを発信みたいな感じになるし、頻度があんまり多いとすぐ解除されちゃいます、LINE アットの方は。なので LINE アットは割とライトな感じで、お客様の知識になるようなことや自分が何か感じたこととかいいなと思ったこととか、そういうものを中心に発信していくのがいいので、 LINE アットとメールマガジンも使い方が違ったりします。ただ深い信頼構築作っていくんだったらメールマガジンの中のとりわけステップメール、これが一番いいなというふうに思ってます。でその続きですね、ここで信頼構築された人が、ホームページ見に行ったりとか、あとは何か気に入ったものがあったら申し込んだりとか、そういう形でさらにこう絞られていきますね。そして行動、動き、体験会に来たりレッスン本体に来たりっていうことになって、自分と実際に会って接触をしていく、ここがお申し込みっていうことになります。ですのでだんだんこう広いものをこう浅くしていく、だからここがどんどん何段階か踏むことによってすごく濃い自分と気の合うお客様が来ていただけるっていう状況を作るのに、途中メールマガジンのステップメールとかを挟んでおくとそれが非常に楽にできるということになります。で、その先制約した後まだコミュニティに滞留してもらうとかいう図もあるんですけど、これはちょっと今日の範疇ではないので省きます。まずこの逆三角形みたいな図でお客様と接触していく、だから今すぐ客とかまだまだ客とかっていう言葉があるんですけど、緊急かつ重要と思っている人はバッと今すぐ客になって目の前に現れます。で、主に SNS 集客はその今すぐ客を捕まえるっていう意味では非常に向いている媒体なんですけど、まだまだ顧客っていうのは今はいるかどうか分かんないけどでも将来やるかもねっていう、そういう将来的な潜在顧客ですね、それをどれだけ持ってるかっていうことでビジネスがめちゃめちゃ楽になるっていうふうに言われています。メルマガの読者が1000とか3000とか5000、1万、3万、5万、10万とか、そういう単位でビジネスができる大きさが変わってくるというふうに言われてますけど、10万人のメルマガリストを持ってると、その方が何を扱ってるかにもよるんですけど、非常に濃い方がそこの中に存在している可能性があって、メルマガ1本書くだけで100万円の商品が売れることがあるというデータがあるのを聞いたことがあります。なのでその人数の確率論の問題なんですね。ですから幅広く自分にサービスに興味がある人をどれぐらいの人数手元に普段から持っておけるかっていうことが、集客を楽にする究極の方法だなというふうに思っていて、メールマガジンできちんとお客様と信頼構築、情報を与え続けてですねしていると嫌がられないですね。まずイベントとか案内してもうわ折り込みだと思われずに、あ待ってましたみたいな感じで、あやっとこれ習えるんですね嬉しいぐらいのことを言われて申し込みとかされることが多いので、ここは事業が安定するかしないかっていうところの大きな肝になってくる部分が、メールマガジンになります。ですので私は究極な方法、自動化したい人は特にメールマガジンは真剣に取り組んだ方がいいかなっていうふうに思っているんです。でステップメールはね非常に作るの大変なんですよ。私400通ぐらい今組んでて、さらにあと150とかあともう200通ぐらい続きを組む予定なんですけどね、600通になります。そうすると2日に1遍ぐらいの頻度でいい情報をお届けするように組んでおりますので、解除しない限りはですね、600通で1200だから4年から5年ですね届き続けることになります
なので、読まなくなったら読まなくなったでいいんですけどね。その長く読んでると、この人の思想考え方いいなとか、習いたいないいなとか、そういう共感が非常に生まれるので、私がガツガツその人一人に向かって発信したりメールを一生懸命書かなくても、一通書いてるときはすごい真剣に書いてますよ、そのセットアップするやつは。でもそれが自動的に配信されることによって自然と信頼構築ができるので、実は集客デマが劇的に楽になったのはメールマガジンのステップメールをきちんと組んでからになります。組むのに2年かかりましたけれども、それでもそれやった価値は非常に大きいなっていうのは今でも感じています。例えば一例で言うと、私こういう本書いてるんですけども、しっかり稼げる自宅教師の開業集客バイブルで、この本から、ホームページを見たりとか、あとは LINE アット登録したりとか、メルマガ登録したりっていうことでしてくださる方たちの中で、特にメルマガを登録してくれた方が、その後私の本サービスですね、いろんな種類のサービス、単発イベントレッスン、体験会、ちょっとしたコンピューター操作のセミナー、月額会員のコンサルティング、6ヶ月のアカデミーということで、こう値段によってこう全然違うのがあるんですけど、この本とかから来るお客様というか生徒さんはアカデミーという一番高額商品の講座に来る方が多いです。それはまずこの本で私っていう人間を知ってもらって、この人なら信じられるっていうので、まず信頼構築の度合いがウェブサイトとかそういうものよりも激しく濃いんですよね、本を一冊読んでくださってる読者っていうのは。なのでその後しかもメールマガジンを登録して、必要なタイミングでこの人に習いたいと思ってくれたら来ていただくっていうことで、最近はもう本当にちょっと募集しようかなと思った時にメルマガと LINE アットをポンって打つと、大体それで埋まっていくっていうケースが数年経ってです数年経ってできるようになってきたので、長期案件として取り組んだ方がいいのがメルマガになります。ですので、じゃあ起業したての人はメルマガ取り組むべきかっていう話だと、どんな人が何を要望してるのかっていうのはおそらくね、分からないと思うんですよ。だからテーマが決まらないし書けないから、1年から2年ぐらいは、ブログとか SNS ベースでもいいんじゃないかなと思っていて、その中から主題とかテーマとか、何が必要とされてどういう情報が人から欲せられてるんだろうっていうのが分かった後にやるのがいいかなっていうふうに思ってますので、やるときにはそういった観点からですね、しっかり作っていくと、まず仕事上というか経営がすごく安定してる人で、メルマガやってない人いないと言ってもいいぐらいしっかりやるべきものの一個になります。長期案件になるかもしれませんけれども。ですので、特に女性は共感、文章に共感したり内容に共感することでその人を信じるというケースが多いので、共感型のマーケティングっていうことで考えてもですね、メールマガジンは非常に有効なものなので、ちょうどこれを聞いてる方がですね、本当に開業したてではなく SNS も3年も4年も5年もやってるけど、毎回、告知ばっかりで集客疲れちゃったよっていう人は、一回情報を整理してメールマガジンで、しかもできればステップメールっていうものを組んで、お客様に自動接触をしたりとか、長期的に付き合えるようなお付き合いをしてもらえるような良い情報を発信し続けるっていうものも同時に組み上げていくっていうこともちょっと考えてみていただけたらいいんじゃないかなっていうふうに思いますので、メールマガジンのすすめを今日はテーマでお話をいたしました。それでは。